どうもこんにちは、鉄道好きイーストの鉄です。今日は高知県の観光名所足摺岬に来ております。ここは四国最南端の場所なんです。では早速灯台に行ってみましょう。後ろは有名な人の銅像です。三角定規とか左の手です。なんだかここはジャングルみたいですね。今からはこのイカ丼を食べていたいと思います。ここはイカの世界に入ってるみたい。